の者の剣となれ。を癒したまえ。切ってきたぜ。かの者を守る盾となれ。かの者を守る盾となれ。腕を鈍らせるわけ。力が湧いてくるようだ。人間にしては
しましょう。かの者に風のごとき軽さを。かの者に風のごとき軽さを。かの者に力を。かの者に力を。来光のように月がて。その一撃に覚悟。かの者に風のごとき軽さを。かの者を守る盾となれ。かの者を守る盾となれ。者の剣となれ。
者に風のごとき軽さを。このまま一気にベルゼリボーゼル、二度と蘇らぬようこのラングリッサーで封印してやる。これが正しい訓練の力だ。ついに禁断の地ベルゼリアへと足を踏み入れたレビン。